中国交正常化40周年記念花火柏崎市。日本と中国の国旗を思わせる色彩の花火で両国の友好を祝います。そして日中の友好の証、大空を舞うトキが今夜は花火の中を羽ばたきます。这是特别为纪念日中两国国交40周年和祝愿两国的友好与和平长久而继续的而燃放的烟火。此时，漫天飞舞的似珠环形状的烟花，也在庆祝着这个令人感到振奋的时刻。